え、乗られるんですか？ええ、この便が今もう満船になってる。あもう次の便なんで、あ、何時ですかね。10時半発。ああ、なので10時半。チケットどこで買うんですチケットね、ここに券売機。か。何人か来られるんですか？いや、一人だけ。一人で、じゃあもう、この中に入れといてもらった方が。ああ、そうですか。はい。8台だったら。はい、こっち何かな。ボイルしたタコとか。あれを向け。え、こっち。あ、これ。ああ。何タコ？タコ。これが一番大きい。チーズうん。どうしようかな。で。刺身用のタコ。タコタコゲッチュタコゲッチュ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 タコタコゲッチュ。あ
到着。
ュ